双眼鏡欲しかったんだよね。ホイッスルもいいですね。ホイッスルいくらやったかな、500円ちょっと待ってください。ホイッスルは500円だった。これ値札ついてなかったですね、うん、ここですね、はいはい、ここですね。500円だったと思います。はい、500円ですね、はい、3800円とか。自衛隊用品珍しいなと思ってきたんですけど、はい、オーディオの店もやってらっしゃるんですね。そうなんですよ。どっちかってこっちがメイン？いやいや、そんなことないですよ。いないんですけど、はい、自衛隊に長年勤めていて、あで退職して、はい、まあ、この自衛隊用品のお店と、はい、それからレコードマニアだと思うんですから、うん、中古レコードのお店で、中古オーディオは中古オーディオを置いてたんですけれど、はい、で僕、店長と同級生なんですよ。で僕が定年退職になって、はい、まあ、僕は長年こういうオーディオの仕事をしてたので、うん、メーカーとのつながりやら、まあ、顧客もいたものですから、まあ、一緒にここでさせてもらってるっていう感じです。オーディオと楽器も扱ってらっしゃる。楽器はね、やはり店長がね、店長がギターが大好きで、ああ自分でプレイされるんですか。そうです。でこのギターも古いギターをですね、自分でこう調整してで、チューブとして販売するということ、うん、ただ、まあ、私がやってるのは本当の機械だけなんですけど、それ以外はその元自衛官の店長がやってます。はい、すいません、どうもありがとうございます。じゃあまたお伺いします。またよろしくお願いします、はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。失礼します。